はい、皆さんどうもラスです。今回は Google Chrome の使い方でですね、皆さん例えば起動時にここのページに飛んでほしいとか、あとはすぐこのページにいつもね見てるページに行けたらいいなと思うことないですかね。今回はそのあたりのですね、やり方ご紹介していこうと思います。ちなみに自分のチャンネルではですね、パソコン関係の役に立つ動画情報ですね、発信していっているのでですね、よかったらチャンネル登録していってください。早速やっていきましょう。まずですね、例えば自分でしたらこの Yahoo のページですね、ここを例えばすぐに飛びたいっていう風にします。でこの URL をまず右クリックしてコピーします。で、右上のですね、この3つポチがあるところで、右下の方設定いくとですね、まずですね起動時、起動時になんか特定のページを開きたいって場合はここの起動時っていうところを選択してもらってですね、特定のページまたはページセットを開くってところ、ここチェックつけてもらって、で新しいページを追加で、ここでですね、さっきの Yahoo のページを追加してみてください。それで、これを閉じると、でですね、Google Chrome 立ち上げると、はい、こんな感じで起動したときに、Yahoo のトップページに、飛びますっていう感じですね。まずこれが起動時の設定です。でですね、例えば今度ですね、なんか、まあ、こういうページ、別のページ見ててすぐあの Yahoo のところに飛びたいなってときに、おすすめしたいのがホームボタンっていうのが、あります。で、ホームボタンの設定なんですけど、デザインってとこをクリックしてもらってですね、でここで、ホームボタンを表示するっていうのにチェックを入れてみてください。で、ホームボタンに、このカスタムのウェブアドレスを入力ってところがあるので、ここでですね同じように、まあ、好きなサイトの URL をコピーしてみてください。で、ここですねホームボタンを表示するっていうのを押すとですね、ここに、ちょうどですねなんかお家のマークみたいなのが出てきます。これがホームボタンとなってます。で、これでですね、設定終わったんでここ閉じてもらって、でですね、例えば別のページ見てるときに、ここでホームボタン押してもらうとですね、これで、Yahoo のページに、飛ぶような感じになりますので、今回は起動時の好きなサイトに、遷移するやり方と、で、ある特定のページからあのホームボタンを押してね、好きなページに遷移させるやり方2つをご紹介、してみました。皆さんこれね、便利なんでぜひ試してみていただければと思います。ということで、今回はこれぐらいで終わりにしたいと思います。今回の動画がいいなと思ったらですね、いいねボタンいただけると嬉しいです。では今回はこれぐらいで失礼いたします。どうもご視聴いただき、ありがとうございました。失礼いたします。